はい、どうもこんにちは、こんばんは、おはようございます、ハルです。黒金の方向ですね、やってみます、よろしくお願いします。コメントありがとうございます。とっとと、なんだっけ、なんかあの技術をね上げろって言われたんだよ。これだ、鉱材、これでね、あのお船がね開発できるらしいんですよ。できねえじゃねえか、お金がなくて、全くダールちゃんったらお金がないんだから。じゃあもう一個やっていきます、ありがとうございます。基本的に重さ、端に物を置くと重くなるらしいので、寄せてがいいですよと。ありがとうございます、寄せます。あれ、とにかく寄せりゃいいんだろ寄らねえじゃねえか、くっそ。これがね、これ早すぎるんだよね、このカーソルが。遅すぎるんだよな。まあいいや。でもさ、機銃をあんまり、機銃って別にいいのかな、いいっていうか、その、前に置かなくてもいいのかな。反応が悪そうになる。あれ？結局置けないんじゃないか、これ。選択した瞬間にさ、ずれ込んでるんだけど、このゲーム。あ、これギリ、あ、ギリ、ちょっと、これ。なんか選択した瞬間にね、なんか、若干動いてるんだよね、これ。ノットさ、上がった？あんまり変わらないな。まだ気にしなくていいのかな？これ、若干ずれ込むのは何なんだ、これ。あ、触ったところ、この触ったマウスのところから、ダメだ、これ動かねえ、あんまり。俺の思った以上にね、動かねえし、ノットもそんなにですね。で、ボイラーと、なんだっけ？タービンは、こう、なんていうのかな。こういう風に置くんじゃなくて、ボイラー、タービンって、いう風に置いてあげると、まあ、このゲームにおいてはいいらしいですね。ありがとうございます。と言いつつもやってね、半減しないという、どっちくしょう。ありがとうございます。ごめんなさい。多分ね、その、シフト置きっていうのかな？交互に置くと、まあ、壊れにくくなるらしいんだけど、多分ね、著しくスピードがね、落ちる気がするんだよね。気がするだけで試さないっていうね、またどっちくしょう。軍本部からの指令をご説明いたします。今回の任務は戦艦の護衛です。あ、ついに来たね、オペレーターの声、かわいいよね。帝国が建設中の飛行場を破壊するために、我が軍は戦艦を突入させることになりました。地図上のポイントより艦砲射撃を行います。この地点まで戦艦を護衛することが任務になります。ドーバー海峡は機雷で封鎖されています。戦艦に先行し機雷を除去してください。機雷掃海には機銃を装備する必要があります。設計にて装備をご確認ください。時間が経てば敵の増援が予想されます。突入準備願います。はい、じゃあ行きましょう。このゲームさ、オペレーターさんがさ、めっちゃ有能だよね。これをしますから、これをやりましょうって言ってくれるんだよね。すげえ親切で。ウォーシップ、黒金の方向時代では、ウォーシップガンナ2か。ガンナ2のゲームだとね、これする必要がありそうだなとかね。それが予想されるなとか。さあ、とっとと、奇獣先輩、働くんだ。あ、もう敵いっぱいいるじゃない。この場所から艦砲射撃を行いますっていう場所がもうそこなのかな。やべえだろ。何考えてんだよ。当たれ、当てろ。勝負。構わん。あ、また嫌いじゃねえや。なんだっけ。対空警戒。対空警戒。うっそ、対空？飛行機ももう飛んでくるのか。ちょっと待って、俺輸送無理だよ、守れないよ俺。あれ味方駆逐艦か。駆逐艦だったらもうちょっと、もうちょっとちゃんとしろ。砲詰め、砲。ちょっと待って、輸送船はいないの？
輸送船いないんだったら別にいいけどさ、でもなんかいなそうだよね。お前その戦艦みたいなのよこせ、俺に使わねえだろね。えとにかくお金が必要なので、 いっぱいあの大破失敗、あ落ちた、何に当たったのか分かんない。とにかくお金いっぱい稼がないといけないんだけど、これ無理だよな、どうしよう。でもちょっと待って、初めてさ味方がいなかった、今ちゃんと舞台になってたよねでも俺の舞台のはずなのに、なんか俺よりもでかい船が俺よりもでかい船がいたのはどういうことなんですかね。でやっぱりね今動けないんだよね、この1ターン目がね若干動けないとかね、うざいですね。対空警戒、対空警戒、対空警戒、あ分かった、これどっか飛行場があるんでしょ、飛行場破壊したいんだ。あ本当にあるか、飛行場なんか多分ね、どっかに飛行場があるか、あーちょっと待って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 、大丈夫か、動いてないか、どこかにね飛行場があるからね、俺たちこんなに苦労してるんだよ。飛行機さえ飛ばさなかったらこんなことにはね起こらないんだよ、こんなことは。おかしいな、飛行場ねえな、アンテナしかないし、なんか俺すんげえ食らってんだけど、何食らってんの。左より魚雷は見えないんですけどね。俺の弾が当たってんの、それとも砲をちゃんと、あ撃ってんじゃんこれ、あこれ迎撃モードでちゃんと砲撃ってるよ、大丈夫だこのゲーム、いっぱい砲を置こうと言いたいところなんだが、もう俺の船はいっぱいいっぱいなんだよな、砲は。でも今どこ撃ってんのかちょっと分かんないけど、これ多分ね飛行機撃ってるね。砲っていうのは元々が対空用のものなんだろうな、だから広角砲とかを置く必要はないんだね。当たってると思うんだけどな、当たってないのかな、まあ、当てればっていう感じだよね。でもなんだ、でも何か見えない壁に、あ敵の船の残骸か、でもさ左下にさなんか赤いのがいっぱいあるよね、いうことはさあれが飛行場なんじゃないの、やっぱあそこをね叩き潰した方が良かったのかもしれないな。やっぱストレートになるとすげえ速いな、ここで、あーでも当たらないんだよな、やっぱ前のあたりを狙わないときついな、偏差打ちをしないことにはちょっと難しいねこれさ危ねえよな、戦艦の陰に隠れて一回修理しようか。そうお前戦わないんだったら俺の壁になれよ、応急修理開始、何のためにでっかい船乗ってると思ってんだ、色にしろよ、すげえダメしかない、消波、それは消波だな、終了、機関再始動、ほら全然撃たねえもん、スピードも遅いしさ、何やってんだよ戦艦、遊びに来てんじゃねえんだぞこっちは。大体だよ、なんだっけ、何しに来てんだっけ俺何しに来てるんだっけ、なんか船を破壊しに来てんだっけ、 この辺のやつらを着々と粛々と破壊する仕事をしに来てるんじゃないの、もうそのポイントまでは来てるんじゃないか、味方がね多分全部落ちた、全部おしゃくせえな、いいとにかくばらまけてきとね、こんなもの破壊してしまえばいいんや、中盤、そうおまけにだよ、俺どこってんの、ちょっとごめんね、俺何すりゃいいの、北部の港に戦艦を侵入させよう、
戦艦を侵入させよう。待てよ、あの役にも立たない戦艦を何護衛、あ、護衛って俺輸送戦かなんかを護衛するんじゃなくて、あの戦艦を護衛しろってことだったの？嘘でしょ。え、なんで戦艦を俺が護衛しないといけないの？戦艦が俺たち駆逐艦を護衛しろよ。マジか、このゲーム、このゲームっていうかこの解放軍何考えてんだろう。あー、やっぱそうだね。あ、この解放軍正気じゃねえな。応急修理開始。よし、応急修理終了、機関再始動。だってこんなゆっくりノロノロさ動いてたらさ、その飛行機の的にもなるし、これ迎撃するための機銃もそんなにこれ備えてないでしょ。カメラモードちょっとカメラモードにしたいんだけど、ちょっと無理ですね。結局ね我々が梅雨払い、うわ、梅雨払いをしないといけないんじゃないか。なんでこんなことになってるんだ。戦艦が梅雨を払ってくれ。これじゃだって逃げ回るしか術がないよな。ある程度装備を変えといた方がいいのかな。ね、魚雷使うか。じゃあ魚雷どれだ。魚雷は俺の魚雷はどれなんだ。対戦ロケットか。あ、これじゃないな。酸素魚雷か。あ、酸素魚雷ってどこ向いてんだっけ。お尻だっけ。いや前向いてるよね。あ、前じゃねえな、横か。魚雷は横向いてんだっけ。ほらよっと当たったかい。でここで修理、危ないかな。応急修理開始。修理した瞬間に攻撃食らったな。ダメだな修理は。どうしよっかな。対空警戒、対空警戒。はい、ね、多分やっぱそういう飛行場がね絶対あると思うんで、まあ、飛行場を探しましょう。絶対あると思うんだよ。なかったらねこんなにすぐ早く飛行機が飛んでくるわけないんだよ。この辺飛行場じゃないのかな。ちょっとわかんねえな。飛行場って書いてもらわないとな、大きな看板に。ほらでもいっぱいあるもんね。いっぱいあるっていうかそのすごいんだよね数が。敵の出てくる数がさ、敵が出る数じゃなくてこれそのコンテナとかそういうものをただ敵として認識してるだけなのかな、マップが。さ、結局さ当海域にその敵が接近中っつったってさ、結局ね戦ってくれないわけだからさ。あ、その戦艦がねノロノロしてるわけだから、いくら俺が頑張ってさ弾ばらまいたって敵が出るんだよね。それじゃあ意味がないわけで。火災発生か。あ、ちょっと待って、敵の艦めっちゃ速くね。そうか、あれだね、魚雷しか装備してないとかそんな感じなんだな。とか本来駆逐艦っていうのは魚雷を装備して、あ、スピードをもっと生かして魚雷をつけて一撃を叩き込むっていう、そういう確か戦艦というかお船だった気がするんだが、もうあと一発でいいんだ。ちょっとかすればいい。あ、アイテムが出ないとちょっと、まあぶつかってると危ないな。ん、当艦は戦闘区域を離脱しつつあります。ちょっと待ってくれ。応急修理開始。ここでここは危なくねえか。応急修理、危なかった。機関再始動。そうか、あ、でもやっぱ全速前進って言わないよ。全速前進だって、ね、
戦闘区域をリアスしすぎてちょっと遊びが過ぎたかな。でもね、33ノットあれば多分すぐ追いつくはずなんで、ちいかそんなにね、そんな簡単に追いついても困るんだけどな。もっとどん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 進んでてもらわないと。でもさ、見た感じ、そのハードモードでさえほったらかしててもすぐ死ぬってことじゃないんだね。それはいいことかもしれない。ちょっとね、俺迎撃体制を怖くて外せないよね。すぐ魚雷が飛んでくるからさ、やっぱりどうしよっかな。なんだ、潜水艦を押せる。潜水艦もいるのか。あ、やったか俺何にもしなかったけど、もう離脱だ離脱。あ、離脱しなくていいんだ、よかった。突入作戦は成功。我が軍戦艦の艦砲射撃により敵飛行場は大破しました。空爆の危機は去りました。はい。え、何？え、じゃあ、戦艦がやってくれないことには飛行場っていうのは存在しなくて、俺がやっていたことは俺にやらせろ。俺がもう一つの缶で突っ込んで飛行場なんかもう三つくらいぶっ飛ばすからさきついなこのゲーム。でもお金がね、いっぱい貯まったから、いっぱいとは言ってないが、よし、巡洋艦、ちょっと大きなやつですね。駆逐艦2、3、4、巡洋の前の橋、戦況、環境か。あ、駆逐艦と今巡洋艦だったかな。お、空母いらない。巡洋艦の後ろ2、駆逐艦の後ろ2、3。あ、確か後ろはあのアンテナとかソナーがね、あれ、あ、鋼材を何強くするとこういう砲も持てるようになるんだ。へえ、あ、じゃあ作ろう、開発しよう。やっぱり、あ、いっぱい作れんじゃん。あ、これで、あ、でも 何を買おうか。巡洋艦買う。もうすでにこの艦にはもう飽き飽きというかうんざりしてるんですよ。もうでかい船が欲しいんです。一応見てみるか。駆逐艦4が制限重量が3100、あ、3500、もういい、一気ですね、余裕ですね。じゃあいくつ購入しますか。1つ、2つも3つも購入したらまずい気がするんだよね。じゃあ購入します。じゃあ設計します。設計はね長いんで、あー、下に行くか。長いんでカットか、もしくは、あ、もう20分か。カットかもしくは5倍速ぐらいかな。でかい、いいですね。あれ、あ、そっか、ダメだ物が買えない、全然できない。くそったれめ、もうしばらくはこの1型でやっていくしかねえな。軍本部からの指令をご説明いたします。今回の任務は敵巡洋艦の撃沈です。ああ、任せろ。この度我が軍は帝国に対し攻勢に転じ、帝国占領下の都市を解放することを決定しました。作戦名はウィッチクラフト。その初戦として帝国軍北欧駐留艦隊を夜襲します。目標海域は好転とのこと。視界が制限されますのでご注意ください。出撃準備願います。
夜になるのか。まあでもなんとかなるでしょう。巡洋艦どの程度この艦で飛ばせるのかですかね。でさ、1,2,3,4,5 この母砲、この砲がさ5つしかないからさ、5つしかないからさ、巡洋艦にも5つしか置けなくて困ってたんですよね。ターゲットエネミー、ターゲットを任せろ。あれ、もう俺部隊いないの。お、高速輸送艦、これを500回叩き潰すことによってなんかいろいろもらえるらしいですね。多分ね、500個叩き潰せるような状況になってる頃には俺は多分そんなものはいらない。順位をね、すごい強くなってると思う。俺の艦は負けない、誰にも負けない艦になってると思う。でけえな巡洋艦、でけえな。どうやって戦うんだ。失敗。ロケットだな、多分。ロケット酸素魚雷か。よし、じゃあ行こうか。酸素魚雷をどうやって叩き込めばいいんだ、これ。横向かないとダメなんだね。よし、ターゲットにどんどん近づいていって一撃でやってくれるかな。視界が悪いという割にそこまでひどい感じではないね。野戦だからといってどうだっていうことはなさそうだ。雨だからといって船が恐れるとかそういうこともなさそうだ。魚雷のスピードすんげえ速い。この辺適当じゃ当たらんか。あ、でもアドミラルヒッハー、アドミラルなんとかっていうのやたらダメージ入ってるよね。当たってんのかな。当たってるといいな。たださあ、ちょっと敵の方が強すぎんだろう。作戦失敗。どうやって戦うのこれ。